カワウソは水中で目を開けたまま泳ぐことができる驚くべき能力を持っています。この特性は彼らの目が水中での屈折を補正する特殊な構造を持っているためです。カワウソの毛皮は1平方インチあたり約100万本もの毛が生えており、これは人間の髪の約350倍の密度です。この密な毛皮は水を弾き体温を保つのに役立ちます。さらにカワウソは道具を使う数少ない動物の一つで、石を使って貝を割ることができます。彼らの代謝率は他の哺乳類よりも高く、常に食べ物を探し続ける必要があります。カワウソは非常に社交的で、家族グループで生活し、遊びを通じて絆を深めることが知られています。